ラジオ体操大豆ナステアルビアディバンマイから上下げておっちゅく背伸びの運動はいくべ12345手足の運動腕ば回して足場横さ出して腹こ出さねんで胸こ出して横振る斜め上さ落ちぐ56鈴圧12345横曲げの運動やけぐはぐるさつけて3回起こしてうそろそろすず8 1 3 5 6水運動1 3 4おっちぐすず8 1 3 5 6足場戻して手足の運動曲げて伸ばして曲げて下ろす5 6すず8 1 3 5 6足場横さ出して斜め下さ深く曲げて正面で胸反らす反対さ斜め下の正面で胸反らす1 3 4 5 6体はゆっくり回して足場戻して両足と